합리화한들을 상한 도입해서 시간당 진기 생산량을 ニュースをお伝えします。교대 사이 사고 偉大なキム・イルソン主席の普及の著作、祖国幸福会創立宣言と祖国幸福会重大綱領がブラジル戦軍政治研究センターのホームページに史跡を描いた美術作品とともに載りました。各国の人が敬愛する最高指導者キム・ジョン委員長を称えています。新ユーゴスラビア共産党中央委員会書記長、スペイン人民共産党中央委員会国際書記、ドイツ判定フォーラム委員長と朝鮮との友好協会会長は、朝鮮労働党委員長選出を祝う電報と手紙で、キム・ジョン委員長が朝鮮労働党第7回大会で朝鮮労働党委員長に選出されたのは、朝鮮労働党の党員と人民皆の絶大な支持と信頼の表れだ。朝鮮労働党を指導者と大衆が混然一体を成した不罰の党に、人民生活を責任持って顧みる母なる党に、革命的で戦闘的な党に発展させた金正恩委員長の正しい導きは、今、世界の進歩的な人々を深く感動させている。金正恩委員長に導かれる朝鮮労働党は、これからも勝利一路をたどるだろうと書きました。18日、第22回平壌春の国際見本市に参加する外国の人が、民主専家の偉大なキム・イルソン主席と偉大なキム・ジョンイル総書記の銅像に献花し、敬意を表しました。朝鮮の平壌北道新道郡で高地整備が推進されています。まとめによりますと、新道郡でわずか2ヶ月の間に数百ヘクタールの足畑が整備され、数十ヘクタールの新しい高地が得られました。平壌北道パクソン郡の建設チームは8ヘクタールの浸水地を開墾し、ソンジュ市の建設チームは60ヘクタール余りの高地を整備しました。クソン市、ロンソン郡などの各建設チームも数十万立方メートルの土を運び、35ヘクタールの新しい高地を得ました。4月22日高地整理チームでも効率的な作業法を取り入れ、1ヶ月余りの間に100ヘクタール近くの高地を整備し、20ヘクタール余りの新しい高地を得ました。朝鮮の北部両岸道にあるサムジオンジャガイモ粉生産工場で、ジャガイモ加工品の生産工程の試運転が成功裏に行われました。工場では軽工業設計研究所と食料省穀物加工研究所の科学者研究者と協力して、自らの技術設計で実情に合う効率的な生産工程を構築しました。工場の労働者と技術者はわずか1ヶ月余りの間に百数十台の設備の組み立てを終え、生産工程別の試運転を成功裏に行いました。ジャガイモ粉だけを生産していた工場に、国内の原料でジャガイモ加工品を量産する工程が築かれ、栄養米、麺類など美味しくて栄養価の高い加工品を人民により多く供給できる展望が開かれました。朝鮮で海上養殖に本腰が入れられています。鮭やスケソウダラ、カレイなど海上養殖に必要な種苗の確保と生産及び放流に力が入れられています。最近も東海岸地区の各水産事業所では700万個のスケソウダラの受精卵を確保し、培養場での産卵と稚魚の養殖を科学的に行い、100万個のスケソウダラの稚魚を放流しました。カレイの生息に有利な位置にある東海岸と西海岸の同共同水産経営委員会傘下の各事業所とチョンジン都分水産事業所では培養場の改造を進めて各種のカレイを人工繁殖させ、数十万尾ずつ放流するための準備を着実に進めています。また平壌北道と平壌南道、ファンゴ南道、関温道水産管理局でも海上養殖の準備に本腰を入れています。水産省では各放流漁業事業所と海上養殖事業所に設備と試薬などを適時に送り、稚魚の放流の技術上の問題を解決するとともに、海上養殖研究のための
科学的技術的土台を強めることにも関心を払っています。諸村で春の国土管理に力を入れて成果を上げています。関温道では春の国土管理キャンペーンの間に6000万本の植樹と 100km 余りの道路の技術改造、29万平方メートルの石張り工事、44万立方メートルの川底の浚渫、住宅と公共建物の建設及び大修理を終えました。丹西北道では春の植樹期間に4600万本の木を植え、その被害管理を責任持って行っています。クムチョン郡ファンジュ郡の勤労者は20日間に数百メートルの決壊堤防の補修などを終え、ソンビム市と各郡では数千戸の住宅と公園を改築し補修しました。今年に入り諸村で不正室の偉人たちの不滅の業績をたたえる数十紙の図書が出版されました。朝鮮労働党出版社から偉大なキム・イルソン主席と偉大なキム・ジョンイル総書記、敬愛する最高指導者キム・ジョン委員長の偉大さを見せる人民愛の家、伝説的偉人とマンスデー芸術団、偉人のメッシ奉仕などの本が出版されました。勤労者団体出版社、クムソン青年出版社、文学芸術出版社、科学百科事典出版社、工業出版社、鉄道出版社からも主席と総書記の指導の業績と祖国愛人民愛の偉大な献身の道を歩み続けるキム・ジョン委員長の偉大さを見せる本をはじめ数十紙の図書が出版されました。第22回平壌春の国際見本市に参加する各国の人が18日、偉大なキム・イルソン主席生誕の地マンジョンで訪れました。歴史的な6月12日朝米共同声明の採択1周年に際してエクアドルのキム・イルソン主席を偲ぶ委員会、キム・ジョンイル総書記を偲ぶ委員会、基地思想研究文化協会、朝鮮民主主義人民共和国との友好及び連帯カニャール宗教会、朝鮮の自主的平和統一支持委員会、朝鮮人民との友好文化連帯グアランバ協会、キム・ジョンイル将軍ペルー友の会、ペルーキム・ジョンスク図書館、ペルー朝鮮友好文化協会、コロンビア朝鮮友好協会が共同声明を出しました。声明はシンガポール中米首脳対面と会談の歴史的な意義に触れ、世界の平和を愛する人民皆が朝鮮半島の統一と社会主義強国目指す朝鮮人民の戦いに積極的なエールを送ることを呼びかけています。以上で5日間のニュースを終わります。担当はオーヨンスクでした。こちらは朝鮮の声放送です。 사진들과 함께 집중 편집했습니다. 고등어를 고紹介します. 고등어는 朝鮮で5番目の長い川で 450.3km に及びます。朝鮮の北西部にそびえるランデニ山に端を発し、朝鮮西海に注ぎ込みます。数百個の大小の支流が集まって複雑な木の枝のような架形を成しています。川には運搬堆積作業によってできた中州のルンダー島、ヤンガク島、スク島などがあります。平壌のモロン峰、マンスデ、マンジョン峰のような高く低い山をへめぐって流れるテドン川は清い水をたたえているので岸辺の景色がとても美しいです。多様的建築とモダンな住宅、公園などが作られて岸辺の景色は日に日に美しさを増しています。テドン川流域は森林蓄積の高い地域として主に松とクヌギ、モミ、朝鮮五葉松のような針葉樹と広葉樹が多く育っています。川には百数十種の魚が住んでいます。テドン川は国の経済発展と人民生活に大きな意味があります。工業用水と農業用水はもちろん都市用水としても利用されます。電力の生産と水上運輸の発展でも大役を果たしています。川には
多目的ダムの正解肛門と噴火肛門、ミリム肛門などいくつもの功労が使われました。トドゥ川をご紹介しました。朝鲜的经济和对外贸易也有了突飞猛进的发展。朝鮮の声放送へようこそ。朝鮮の声放送へようこそ。この頃の平壌は小雨が降ったり曇りの日があったりでややぐずついた天気の日が多いですが、皆さんの地方ではいかがですか？そうですね。でも晴れの日の日中は暑いくらいで道行く人々の服装もシャツ姿が目立ちますね。京都府の中村圭介さんをはじめリスナーの方々は地元の天気について知らせて、平壌の天気についても知らせてほしいとお書きになりましたが、5月中頃の平壌の天気はとても暖かく、吹く風も夏めいてきますね。さて、先日、朝鮮の声放送の愛聴者で文通にも熱心な千葉県の松丸健太郎さんから6通の手紙が届きました。松丸健太郎さんは、敬愛する最高指導者金正恩委員長の革命活動に深い関心を持ち、その感動を手紙にお書きになりました。では、松丸健太郎さんのお手紙をお読みします。敬愛する金正恩委員長が一層頑張るよう励ましてくださるようです。朝鮮人民に見習って労働に励む一年で胸を燃やしています。共和国人民が理念としておられる主張思想を心の糧とし、自分の力で人生を切り開くため一層労働に邁進していこうと思います。このような決心を持ち、労働に励むようになったのはすべて、金正恩委員長の人民のための偉大な政治と正しい指導に励まされたからです。金正恩委員長の革命活動を伝えてくださる日本語部のスタッフの皆さん、ありがとうございます。また、松丸健太郎さんは、4月7日の受信報告とともに、お手紙にこのようにお書きになりました。敬愛する金正恩委員長の指導のもと、皆様が労働に励まれていることを知りました。私も皆様に負けないよう頑張ります。先日いただいた心温まるお手紙は本当に私の励みになりました。毎回返事をお寄せになってありがとうございます。松丸健太郎さんは手紙の紹介のコーナーがリスナーと放送を身近にさせる楽しい番組で、朝日両国も親しくなってほしいという心もお手紙にお書きになりました。また、4月14日の放送をお聞きになり、太陽節おめでとうございます。これからも父思想で共和国人民が一つとなり、より一層力強く進んでいくことと思いますと、お手紙にお書きになりました。松丸健太郎さんは4月25日の受信報告後へのお手紙にまたこうお書きになりました。日本は例年よりも気温が高めの日々が続いております。今年も両国にとって恵まれた春になることを心よりお祈り申し上げます。敬愛する最高指導者金正恩委員長の人となりに魅了して、委員長に従うことに人生の会を求める松丸健太郎さんですね。主思想の真理を胸に、朝鮮人民の力強い前進に歩調を合わせて、一層元気よく暮らしておられる松丸健太郎さんの姿が目に浮かぶようなお手紙でした。松丸健太郎さんのお手紙にスタッフは大いに励まされました。スタッフの皆は社会主義強国を目指して希望に満ちて進む朝鮮の姿をリアルに伝えるため、番組作りに一層努めるでしょう。素晴らしい内容の手紙で朝鮮人民とスタッフを大いに励ましてくださった松丸健太郎さん、ありがとうございます。これからも文通などで友情を一層深めてまいりましょう。では今日はこの辺で失礼します。次のこの時間またお会いしましょう。またお会いしましょう。